するからいいよ途中でコンビニ寄って車で食べまーす悪くない悪くないオッケーもう出られるその後さくやんどう もしくはピータンどう昨夜への心配の進捗どんなもんかなってまあそうねわかるでも気にしすぎちゃってる自分にもちょっと引いてるんでしょうえひどい突然の裏切り つみね、こんなに理解示してるのに <laughs> いいところにおさまるといいよねだれも心配しなくていいところにさごめんプロデューサーさくやんの調子聞いてみようと思ったんだけどさちょっと失敗しちゃったかもしれない 念のためね、念のためただ、サクヤン今度は平気って言ってた。そういうところをさ、聞き出せたらーって気持ちで言ってみたんだけど、そこそこ見事に玉砕っていうか逆に だから報告と謝罪そう光峰がしくじったせいでこじれてないといいななるほど。 それは不得意分野かもしれないなへえあさ昨夜んと二人になるタイミングがあるんだ <laughs> この間はダメだったけどここでもう一回っていうのはありなし様子見 でもいいんだけど昨夜全然回復してる感じじゃないんだよなむしろ抱えてる度合いでいったら悪化してるような気もっていうかそもそもあんまり会えてないし鬱陶しいかな一人でどうにかしたいかもしれないしなでもあんな寂しそうな顔見せられてほっとけないっていうか ありがとう大丈夫なんとかなると思う我ながら傲慢だとは思ってるんだよ自分がされたら困っちゃうことをさ盛大に人にやりに行ったわけだから踏み込んで踏み荒らして無理やり本音を引きずり出しちゃった違う とかは言っちゃダメね違わないから三つ峰としてはそれだけ大きなことだと思ってるわけそれだけのことだって分かっててそれでもやらずにはいられなかった <laughs> <laughs> 今回の咲夜って一歩間違えたら三つ峰でみんなはきっと 三が相手の時もみんなで正面から向き合ってくれようとするじゃんっていうことはさ覚悟しなきゃだなと思ったんだよそう三峰ゆいか不得意分野に取り組む覚悟 言わなくてもわかるくせに言わせようとしないでよ。ピータンの意地悪。